15歳から39歳ぐらいまでの間の死因の1位、自殺ですって。10歳から14歳の間でももう世界で初めて死因の1位が自殺になった国が日本なんですよ。言いたくなるような国に住んでんのがみんな私たちなんでしょうね。これ変えられるんですよ。どうやって？政治で。どうしてか。死にたくなるような世の中を作ってきたのが政治なんですよ。死にたくなるような世の中を作ってしまったのが政治に参加したりしなかったりっていうような集合体なんですよ。だったらやりましょうよって。死にたくならないどころか生きててよかったって思えるよ社会を政治を通して作ってみよう。私はそう思ってんです。それが無理だとは思ってない。だって全有権者の3割程度しか得票持ってないんですよ。もちろんその3割を超える得票を持てなかったのが野党ですよ。でも全体の3割の票で世の中好きにコントロールできるんだったら、選挙に行かない4割の人たちやそれ以外の人たちも一緒に力を合わせて世の中変えていくってこと可能じゃないですか。その先頭に立ちたいんですよ。やらせてもらえませんか。